していつも同じ場所で死ぬ。諦めずに消えるや失敗に挑戦するけど、すぐに下に落ちるよ。アイテムにゴムがあれば楽に向こうの岸まで繋ぐけど、何回やっても何回やってもないよ、あの竜巻。何回やっても避けられない。後ろに回って打ち続けてもいずれは風に飛ばされる。タイムレーンだの試してみたけど、竜巻相手じゃ意味がない。だから次は絶対勝つために僕はいい感だけは最後まで取っておく。少ししかない。そしていつもそこで時間使う。諦めずにエアマンまでたどり着くけれど、すぐに短気なくなる。リーフシールドがあれば楽にエアマンを倒せるけど、何回やっても何回やってもダメが倒せないよ。落ちるこの葉は何回やっても避けられない。後ろに下がって距離を取ってもいずれは距離を詰められる。タイムラウンドも試してみたけど、あいつのジャンプは見えない。だから次は絶対勝つために僕はいい感だけは最後まで取っておく。楽に向こうの岸まで繋ぐけど、何回やっても何